はい、こちら別、アニバーサリー第1弾強さランキングを主にリアタイム戦やっていきたいと思います。第12位、岡林選手、ステータス高く守備も上手いが、特殊能力的に純正向けの選手。第11位、万波選手、パワーヒッターでステータスは高いが、広角打法などがないので純正向け。第10位、源田選手、ショートの守備要員としては圧倒的ナンバーワンの選手。第9位、山下選手、ストレート速くパワーカーブの変化量大きいので純正におすすめ。第8位、近本選手、ミート高くセンター守備適正、さらに特殊能力超アベレージヒッター持っているので、ヒットはかなり打ちやすそう。第7位、藤井選手、今シリーズからフォースラの回転変わったので、リアタイ的にはかなり使いにくくなった。第6位ペルドモ選手、ツーシームし、さらにその他の変化球の変化量も大きいので結構強そう。最後山田選手、現役セカンドの中で打撃守備のバランス一番いいのでかなりおすすめ。第4位バウアー選手、能力上がり全動詞可能に、さらに球種もかなりリアタイ向きなので希少性も考えてかなりおすすめ。第3位松井裕樹選手、今シリーズから超大ピンチ20丸に、さらに祝宴もめちゃくちゃ強いので歴代最強松井裕樹爆弾。第2位坂倉選手、ミパ AA 可能な広角ラインドライブのキャッチャーは強すぎ。第1位岡本選手、ステータス高くアーティスト広角打法、さらにサードの守備適性 B なのでサードの中では最強格の